曜は待ちに待った校外学習だね。今日はどこへ行くの？淡水女学校だよ。へえ、そこはどんな場所なの？台湾で初めて女性教育を推し進めた場所なんだって。へえ、そうなんだ。女性は学問など必要ないという概念を変えたらしいよ。へえ、すごい。だよね。しかも学費を免除、さらに衣食住についても補助金が出ていたらしいよ。昔の人は本当に大変だったんだね。淡水には歴史上有名な場所がたくさんあるみたいだよ。今度一緒に行こうね。うん、行こう。今日はいろいろと勉強になった。ありがとう。